お元気ですか？早雲です。今日は人生を根本から変える可能性を秘めた驚きの秘訣をお伝えしたいと思います。その秘訣とは、中村天風が説いた生命力と心の重要性についてなんです。あなたは日々の生活に疲れを感じていませんか？ストレスや不安に押しつぶされそうになることはありませんか？そんな現代社会の問題に、100年以上前に生きた中村天風の教えが驚くほど効果的だということをご存知でしょうか。中村天風は病気や困難を乗り越え、独自の人生哲学を確立した人物です。例えば、心と体の密接な関係や思考が現実を作り出す力について、彼は先駆的な洞察を示しました。そして、脳科学や量子力学の発展により、あなたの思考が現実を作り出す力を持っていることが明らかになってきているんです。信じられないかもしれません。でも、このように天風の教えは現代の科学でも裏付けられつつあるんです。この動画では中村天風の教えを現代的に解釈し、あなたの日常生活に活かせる具体的な方法をお伝えします。特に注目してほしいのは、人間の本質は目に見えない霊魂にあるということ。そして、その霊魂の力を最大限に引き出す方法としての心の置き所という概念。これを理解し実践するだけで、あなたの生命力を 120% 引き出すことができるんです。30分という短い時間ですが、この動画を最後まで見ていただければ、とあなたの人生に大きな変化が訪れるはずです。自信、健康、成功、これらすべてがあなたの手の届くところにあるんです。さあ一緒に中村天風の世界に飛び込んでみましょう。あなたの人生を変える旅が今始まります。このチャンネルでは人生をよりよく生き抜くため、いわば運命を開くための様々な情報や実践法をわかりやすくお伝えしています。もし、この動画が役に立ったと思ったら、ぜひいいねを押してください。そして、まだチャンネル登録をしていない方は、ぜひご登録をお願いします。さあ、準備はいいですか？それでは本編に入っていきましょう。人間の本質と生命力の源。さて、中村天風の教えの核心に迫っていきましょう。天風は、人間の本質は目に見えない霊魂という気であると説きました。これは一見、神秘的に聞こえるかもしれません。でも、もう少し掘り下げて考えてみましょう。あなたの体は常に細胞が入れ替わっています。それなのに、なぜあなたという存在は変わらないのでしょうか。それは、目に見えない何かがあなたの本質として存在しているからなのです。これが霊魂という概念です。天風はさらに、この霊魂は宇宙エネルギーと深く結びついていると説きました。宇宙エネルギーとは、すべての生命の源となる力のことです。あなたの体は、まるで宇宙エネルギーを受信するアンテナのような役割を果たしているとも言えるんです。ここで面白いのは、現代の量子力学がこの考えを裏付けつつあるということです。量子力学では、すべての物質の根源にエネルギーの場があると考えています。つまり、あなたの体も根本的にはエネルギーの集合体なんです。さらに、脳科学の分野でも興味深い発見がありました。瞑想を長年続ける人の脳を調べると、幸福感や集中力に関わる部位が発達しているそうです。これは、あなたの意識的な取り組みが脳の構造さえも変えられることを示しています。天風はこの宇宙エネルギーの源を宇宙霊と呼びました。これは宗教でいう神や仏に近い概念かもしれません。でも別に宗教的な意味合いである必要はありません。むしろ私たち人間と宇宙全体がつながっているという認識が重要なんです。例えば、森の中を歩いていた時に感じる清々しさ、海を眺めた時に感じる広大さ、そういった体験の中であなたは自分が大きな何かとつながっていると感じたことはありますよね。それが宇宙霊とのつながりなのかもしれません。ここで重要なのは、このつながりを意識することです。あなたは決して孤立した存在ではありません。宇宙全体とつながっているんです。この認識が自分の中に眠る
無限の可能性を引き出す鍵となるのです。さて、ここまでの話を整理してみましょう。一つ目として、人間の本質は目に見えない霊魂にあるということ。二つ目が、霊魂は宇宙エネルギーと結びついている。三つ目に、私たちは宇宙全体、宇宙霊とつながっているということ。そして四つ目が、この認識が私たちの潜在能力を引き出す。この四つの概念は一見抽象的に感じるかもしれません。でも、日々の生活の中で、このつながりを意識することで、驚くほどの変化が起こり始めるんです。その具体的な方法については、この後詳しくお話ししていきます。では次に、心の態度と生命力の関係についてさらに掘り下げていきましょう。さて、ここからは中村天風の教えの中でも特に重要な心の態度と生命力の関係について深掘りしていきます。天風は心の置き所が積極的か消極的かで人生は大きく変わると説きました。これは単なる楽観主義ではありません。もっと深い意味があるんです。例えば、同じ状況でも人によって受け取り方が全く違うことってありますよね。昇進の話を聞いたとき、ある人はやりがいのあるチャンスと思うかもしれません。一方で別の人は責任が重くなって大変そうと考えるかもしれません。この違いが実は生命力の発揮に大きく影響するんです。積極的な心の状態は、あなたの体内でポジティブな化学反応を引き起こします。ストレスホルモンが減少し、免疫力が上がり、想像力も高まるんです。つまり、積極的な心の状態は、まるで生命力の増幅器のような役割を果たすんです。次に、自己認証の力について考えてみましょう。天風は、自分は力だという認識を持つことの重要性を強調しました。これは現代の心理学でいう自己効力感に近い概念です。自己認証とは自分の潜在能力を信じ肯定することです。私にはできる。私は価値があるという思いを持つことで、実際にその通りの結果を引き寄せる力が生まれるんです。ここで量子力学の観測効果という考え方が参考になります。量子の世界では観測者の存在が結果に影響を与えるということです。同じようにあなたの思考や期待が現実の結果に影響を与える可能性があるんです。つまり思考が現実を創造するというのは単なる精神論でなく、科学的にも説明できる現象なんです。ここで実際に心の態度で人生が変わった人の例を一つご紹介しましょう。田中さんは40代の会社員でした。長年のストレスで体調を崩し、うつ病を患っていました。そんな時、中村天風の教えに出会ったんです。最初は半信半疑だった田中さんですが、中村天風の教えに基づいた簡単な朝の習慣から始めました。毎朝目覚めたら、今日は素晴らしい一日になると声に出し言うことから始めたのです。そして徐々に私は力だという証拠を取り入れ、積極的な心の状態を保つ努力を重ねていきました。すると、驚くべき変化が起こり始めたんです。まず、体調が徐々に良くなっていきました。そして、仕事での対人関係も改善。アイデアが次々と浮かぶようになり、社内でも評価されるようになったんです。1年後、田中さんは昇進。さらに2年後には長年の夢だった起業を実現させました。今では、あの頃の自分が今の幸せな状況を想像できたでしょうかと笑って語るほどです。この田中さんの例は決して特別なものではありません。誰にでもこの変化を起こす力があるんです。ではどうすればあなたも日常生活でこれを実践できるのでしょうか。中村天風の教えを日常生活に取り入れる際は段階的なアプローチが効果的です。最初は簡単な肯定的な言葉から始め、徐々に深い意味を持つ消去へと進んでいくことで、より自然に習慣化することができます。ここで3つのポイントをお伝えします。1つ目として、朝の肯定的な宣言。目覚めたらまず、今日は素晴らしい一日になると声に出して言います。慣れてきたら、
中村天風の教えに基づいた私は力だという力の章句を加えていきましょう。これにより一日を前向きな気持ちでスタートできます。二つ目として、何か困難な状況に直面したら、これは成功のチャンスさと捉え直してみましょう。そして寝る前にその日あった良いことを三つ書き出す習慣をつけましょう。これらの小さな習慣があなたの心の態度を少しずつ変え、生命力を高めていくんです。重要なのはこれらをやらされているのではなく、自分で進んでやっていると感じることです。この主体性こそが自己認証の力を高め、あなたの人生を大きく変えていく鍵となるのです。さあ、ここまでの内容をまとめてみましょう。1、積極的な心は生命力の増幅器であるということ。二つ目として、自己認証の力が潜在能力を引き出すということ。三つ目として、思考は現実を創造する力を持っている。そして四つ目として、小さな日常習慣が大きな人生の変化を生むということ。次は、これらの理論を実践に移す具体的な方法について詳しくお話をしていきます。生命力を高める実践的アプローチ。さて、ここからは中村天風の教えを実際の生活に生かす方法をお伝えします。理論を知るだけでなく、実践することで初めて真の変化が訪れるのです。まず、正しい自己認識の確立方法から始めましょう。天風は人間の本質は霊魂にあると説きました。これを現代的に解釈すると、あなたは単なる肉体でなく無限の可能性を秘めた存在だということです。ではどうすればこの認識を深められるでしょうか。ここで鏡のエクササイズをご紹介します。毎朝鏡を見ながらこう唱えてください。私は力だ、生命の力に満ちた存在だ。そして深呼吸をしながら、今日も自分の内なる力を信じ生かしていくと心に誓いましょう。最初は照れくさいかもしれません。でも、これを21日間続けてみてください。自己認識が驚くほど変わり始めるはずです。次に、宇宙エネルギーの受け入れ方について説明しましょう。天風の言う宇宙エネルギーは現代的に言えば、あなたを取り巻くあらゆる良い影響力と解釈できます。これを受け入れる具体的なテクニックとして感謝の呼吸法をお伝えします。まず、背筋を伸ばして座ります。そして、ゆっくりと深呼吸します。吸う息でありがとう、吐く息でございますとイメージしてください。これを7回繰り返す。この呼吸法のポイントは感謝の気持ちを込めることです。感謝は本心の自分の呼吸であり、神と自分との心の交流とも言います。科学的研究によると、感謝の気持ちはストレスホルモンを減少させ幸福感を高めるそうです。つまり、感謝の気持ちが良いエネルギーを引き寄せるアンテナの役割を果たすんです。さて、ここであなたにもこの呼吸法を一緒に行っていただきましょう。それとその前に、ありがとうございますというのは言霊的にも非常に効果のある言葉なんです。このことはまた他の動画で詳しく説明をすることとなりますけれども、ただこれが一つの言霊である、ありがとうございますという言葉が非常に深い意味を込めた言霊であるということは、ちょっと頭の片隅に置いておいてください。それでは準備はいいですか？では始めましょう。まず息を吸いながらありがとうです。それで吐く息でございます。これを7回続けましょう。はい、1回目。ありがとう。はい、息を吐きながらございます。はい、吸ってありがとう。はい、吐いてございます。3回目。ありがとう。はい、吐いてございます。4回目、ありがとうございます。はい、5回目、ありがとうございます。はい、6回目、ありがとうございます。はい、7回目、ありがとうございます。いかがでしたか？体が軽くなった感覚や、心が
落ち着いた感覚を感じられた方もいるのではないでしょうか。次に力の消苦の活用法についてお話しします。天風哲学において力の消苦は単なる言葉の暗唱ではなく、自己の本質的な力を呼び覚まし活用するための重要な実践方法です。この消苦を唱えることで内なる力を引き出し、積極的な心の状態を維持することができます。さらにこの消苦は人間の本質が霊魂気にあり無限の可能性を秘めているという天風の革新的な教えを凝縮しています。これは現代心理学でいうポジティブアファーメーションと同じ原理とも言えます。脳科学の研究によると、私たちが繰り返し自分に言い聞かせる言葉は脳の神経回路に影響を与えているそうです。つまり私は力だと繰り返すことで実際に力強く行動できるようになるんです。ではこの消苦の実践方法をお伝えします。 1. 朝起きたら鏡を見ながら力の消苦を3回唱えます。 2. 日中何か困難に直面したら心の中で力の消苦を唱えます。 3. 寝る前に再び力の消苦を3回唱えます。 4. 唱える際は単に言葉を繰り返すのではなく、その意味を深く感じ取り、全身に力が満ちていくイメージを持つことです。語として、声に出して唱えることが理想的ですが、状況に応じて心の中で唱えることも効果的です。これを毎日続けることで、自己認識が徐々に変わり、行動も変わっていきます。この力の消苦がもたらす効果としては、自己肯定感の向上、自分の内なる力を認識し、自信を高めるという効果。積極的な心の状態の熟成、前向きな思考パターンを形成するという効果があります。潜在能力の活性化、自己の可能性を最大限に引き出すという効果があります。そしてストレス耐性の向上、困難に直面しても動じない心を育む。そして最後に生命力の増幅、心身の活力を高める。ここまでお伝えした方法は、どれも簡単ですぐ始められるものばかりです。大切なのは継続することです。そこで、21日チャレンジというものを提案します。これらの方法を21日間続けてみてください。なぜ21日かというと、新しい習慣が定着するのに約21日かかるという研究結果があるからです。毎日の実践を記録して変化を感じ取ってください。さあ、ここまでの内容をまとめてみましょう。まずはじめに、鏡のエクササイズで正しい自己認識を確立する。二つ目として、感謝の呼吸法で宇宙エネルギーを受け入れる。三つ目が、力の消苦で霊力の鍛錬を行う。四つ目として、以上のエクササイズを21日チャレンジで新しい習慣を定着させる。これらの方法を日々の生活に取り入れることで、あなたの中に眠る無限の可能性が目覚め始めるでしょう。次は、これらの実践が健康と運命にどのような影響を与えるのか、具体的な事例を交えてお話しします。健康と運命の改善。さて、ここからは中村天風の教えがあなたの健康と運命にどのような影響を与えるのか、具体的に見ていきましょう。まず、心の態度と健康の関係について考えてみましょう。天風は、病気を忘れる努力が回復を促進すると説きました。これは単なる精神論ではありません。現代医学でも心と体の密接な関係が明らかになっています。例えば、慢性的なストレスは免疫系を弱め、様々な病気のリスクを高めます。逆に、ポジティブな心の状態は体内で幸せホルモンと呼ばれるセロトニンやドーパミンの分泌を促進し、免疫力を高めるんです。ここで具体的な実践方法をお伝えします。健康感謝ノートを始めてください。毎晩寝る前に、その日の自分の体の調子の良かった部分を3つ書き出すんです。例えば、今日は階段を楽に登れた、頭がすっきりしていたといった具合です。これにより、自然と体調の良い部分に意識が向き、全体的な健康感が高まっていきます。さらに、感謝の気持ちが免疫系にポジティブな影響を与えるんです。
次に運命の転換方法についてお話ししましょう。天風は運命は心一つで変えられると説きました。これはあなたの意識が現実を想像するという量子力学の観測効果とも通じる考え方です。運命を変えるための具体的な方法として未来日記というのもお示しします。これは望む未来を現在形で書く方法です。例えば、私は健康で活力に満ちている、私の仕事は充実していて周りから高く評価されているといった具合です。これを毎日書くことで潜在意識に望む未来のイメージが刷り込まれていきます。すると不思議なことに、その未来に近づくための行動を自然と取るようになるんです。ある会社員の方は、この未来日記を1年間続けた結果、望んでいた部署への移動が実現し、さらには長年の夢だった企業も果たしました。彼は書いていた未来が少しずつ現実になっていくのを感じたと語っています。最後に、自己実現の道筋についてお話しします。天風は、自己の力を信じ、常に元気でいることが自己実現の鍵であると説きました。自己実現への具体的なステップとして、ゴールメソッドを紹介します。これは次の5つの要素で構成されています。まず G。グラティチュード、感謝。毎日3つの感謝を見つける。ゴールスの O、オブジェクティブ、目標。明確で具体的な目標を設定する。A、アクション、行動。目標に向けて毎日小さな行動を起こす。L、ラーニング、学習。日々の経験から学びを得るということ。そして最後の S、セルフアファーメーション、自己肯定。私は成長していると。自己を肯定する。これらを日々実践することで着実に自己実現への道を歩んでいけます。あなたも今日からこのゴールスメソッドを始めてください。自己実現への道のりは今日の小さな一歩から始まるんです。さあ、ここまでの内容をまとめましょう。1、心の態度が健康に大きな影響を与える。2、健康感謝ノートで健康意識を高める。3、未来日記で望む運命を引き寄せる。4、ゴールスメソッドで自己実現への道を歩む。これらの方法はすべて中村天風の教えに基づいています。彼の言葉を借りれば、人間の健康も運命も心一つの置き所なのです。あなたの中には、本当にそんなに簡単に人生が変わるの?と疑問に思う方もいるかもしれません。でも大切なのは、まず一歩を踏み出すことです。小さな変化の積み重ねがやがて大きな変化をもたらすのです。次のセクションでは、これらの教えを現代社会でどのように活かしていけるか、さらに具体的なお話をしていきます。生命力の哲学と現代社会。さて、ここからは中村天風の生命力の哲学を現代社会の文脈で考えていきましょう。あなたは物質的に豊かになりましたが、果たして精神的にも豊かになれているでしょうか。現代社会では、物質文化の発展とともに、ストレスや孤独感、生きる意味の喪失感などが深刻な問題となっています。これはまさに物質文化と生命力の乖離を示しているのではないでしょうか。天風が100年以上前に説いた生命力の哲学は、この問題に対する一つの回答になり得ます。物質的な豊かさだけでなく、内なる生命力を高めることで、真の幸福が得られるというメッセージは、現代において、ますます重要性を増しているのです。例えば、近年注目されているマインドフルネス。これは天風の教えと非常に似ています。今この瞬間に意識を向け、何の判断もなしに受け入れるという実践は、まさに心の置き所を整えることに他なりません。次に、医学と生命力の新しい関係について考えてみましょう。現代医学は、心と体の関係をますます重視するようになっています。例えば、医学のある分野では、心理状態が免疫系に与える影響が研究されています。これは、天風が説いた、心の態度が研究を左右するという考えと
驚くほど一致しています。実際、慢性的なストレスが様々な病気のリスクを高めることや、逆にポジティブな心理状態が治癒力を高めることが科学的に証明されつつあるのです。ここで重要なのは、これらの知見を日常生活でどのように活かすかということです。そこで生命力の哲学を日常生活で実践する3つの方法をご紹介します。まずはじめに、朝の感謝の儀式。目覚めたらまず深呼吸を3回します。そして、今日一日に感謝しますと声に出して言います。これにより一日を前向きな気持ちでスタートできます。2つ目が、マインドフルモーメント。日中何か行動を起こす前に一瞬立ち止まります。そして、自分の呼吸と体の感覚に意識を向けます。これにより常に今ここに意識を置く習慣を身につけます。三つ目として夜の振り返り。就寝前にその日あった良いことを三つ書き出します。どんなに小さなことでも構いません。これにより潜在意識に前向きな影響を与えられます。これらの実践はわずか数分で行えます。しかし継続することで大きな変化をもたらすのです。ある会社経営者はこれらの実践を1ヶ月続けた結果こう語っています。ストレスに対する耐性が上がり、より冷静に物事に対処できるようになりました。そしてそれにつれて社員とのコミュニケーションも改善し、会社全体の雰囲気が良くなったのです。あなたも今日からこれらの実践を始めてみてはいかがでしょうか。ここでこれまでの内容を総括しましょう。中村天風の生命力の哲学は、現代社会が直面する多くの問題に対する解決策を示しています。それは、心の態度が健康と運命を左右する。二つ目に、自己の内なる力を信ずることが潜在能力を引き出す鍵と、三つ目として、日々の小さな実践が大きな人生の変化をもたらす。これらの教えは100年以上の時を経た今でも、いやむしろ現代だからこそ大きな意味を持つのです。物質的な豊かさだけでなく、内なる生命力を高めることで、あなたはより充実した意味ある人生を送ることができるのです。さあ、あなたも今日から自分の中に眠る無限の可能性に目を向けてみませんか。生命力の哲学の実践があなたの人生に新たな輝きをもたらすはずです。まとめ、ここまで中村天風の教えについて深く掘り下げてきました。最後に主要なポイントを振り返ってみましょう。1、生命力の本質。私たちの本質は目に見えない霊魂、気であります。この認識が全ての出発点となります。2、心の態度の重要性。積極的な心の態度が健康や運命を大きく左右します。心の置き所を意識的に選ぶことが鍵です。3、宇宙エネルギーとのつながり。あなたは宇宙エネルギーとつながっています。この認識が無限の可能性を開きます。4、思考が現実を創造する。私たちの思考パターンが実際の現実を形作ります。ポジティブな思考がポジティブな現実を生み出すのです。5、自己認証の力。私は力だという自己認識が潜在能力を引き出します。自己肯定感を高めることが重要です。6、健康と心の関係。心の状態が体の健康に直接影響します。ポジティブな心の態度が健康を促進します。7、日常生活での実践。生命力の哲学は特別なものではありません。日々の小さな実践の積み重ねが大きな変化をもたらします。8、現代社会との調和。物質文化と精神性のバランスを取り戻すことが真の幸福につながります。これらのポイントは、それぞれが独立しているのではなく、互いに深く関連し合っています。一つを実践することで、他の側面にも良い影響が波及していくのです。あなたはこれらのポイントの中で特に印象に残ったものはありますか？それはなぜでしょうか？自分の人生にどのように活かせそうですか？さて、ここまで中村天風の教えについて学んできました。しかし、知識だけでは何も変わりません。重要なのは実践です。今、あなたに読みかけます。この学びを実際の行動に移してみませんか？中村天風はこう言いました。知っているだけではダメだ。実行しなければ。この言葉を胸に、今すぐ行動を起こしましょう。なぜ今すぐ
始める必要があるのでしょうか。それは人生は一瞬一瞬が新たな始まりだからです。明日からと先延ばしする必要はありません。今この瞬間があなたの人生を変える最高の機会なのです。小さな一歩から始めましょう。例えば今すぐ深呼吸を3回行い、宇宙エネルギーとつながるイメージを持つ。私は力だと3回唱えてみる。今日1日で感謝できることを3つ挙げ、これらはほんの数分で実践できます。しかしこの小さな行動が大きな変化の始まりとなるのです。また周りの人にも今日学んだことを共有してみてください。教えることは最も効果的な学習方法の一つです。そしてあなたの変化は周りの人々にも良い影響を与えるでしょう。今すぐ始められる小さな実践は何でしょうか。そしてそれを誰かと共有するとしたら誰に、どのように伝えますか。あなたの中に眠る無限の可能性を信じています。さあ一緒に素晴らしい人生の旅を始めましょう。さてこの動画の締めくくりとして中村天風の力強い言葉、力の勝句をお届けします。この言葉を聞きながらあなたの中に眠る無限の可能性に思いを馳せてください。目を閉じて深呼吸をしてください。そして心の中でこの言葉を繰り返してみてください。私は力だ。力の結晶だ。何者にも打ち勝つ力の結晶だ。だから何者にも負けないのだ。病にも運命にも否、あらゆるすべてのものに打ち勝つ力だ。そうだ。強い強い力の結晶だ。この言葉の持つ意味を感じましたか？あなたの中には想像を超える大きな力が眠っています。今日からこの勝句を毎日唱えてみてください。とあなたの人生に大きな変化が訪れるはずです。中村天風の教えは100年以上の時を超えて今なお私たちに大切なメッセージを伝え続けています。それは人間の持つ無限の可能性への信頼です。あなたも今日から自分の中に眠る力を信じ、一歩を踏み出してみませんか。と素晴らしい変化が待っているはずです。今日も最後までお付き合いをいただきありがとうございました。今日の内容が少しでも良かったと感じていただいたのであれば、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。あなたの二度とない人生を悔いがなく充実した豊かなものにするための一助となることを願っています。では、新しいあなたとの出会いを楽しみにしています。それではまた次回お会いいたしましょう。ごきげんよう。